きまして幕板のシールを撮影しております。こちらに関してもこのようにシールがだいぶ収縮しており、隙間が出ています。こちらのシーリングもこのように、かなり劣化しております。でも可塑材が抜けており、このように多くひびが入っております。続きましてサイリングボードのひび割れを撮影しております。